酒の席の愚痴はほどほどにいいですけど、それは立派な大人とは言えねえかもしれねえよ。でも俺だって一生懸命やってるわけじゃん。俺だって昔はさ、こう何人もたくさん部下がいて結構すごいやつとか言われてたんだから。俺が初登場した時なんて説明されたか知ってる？幕府の重鎮って言われてたんだよ。重鎮っておめえら忘れてただろ。それ神楽がなんかちょっとあっちの方向で行っちゃったんだよね。それが今じゃどうだ。子供にさえバカにされる有様だ。今の俺はもう重鎮じゃねえ、軽鎮だ。吹けば飛ぶような軽鎮なんだよ。いや旦那、旦那もいろいろと大変なんすね。違う、焼きそば屋のところで飲んでんのこの二人は。え、俺もねこのところ失敗続きでクサクサしてるんでさ。ああ、あんたもかい。いや、お互い辛いよね。俺たちぐらいの年頃になるとさ。そうなんすよね。俺なんて仕事上仕方なく手を組んだムカつく野郎に、てめえじゃ役者不足とか言われたんですよ。もうムカつく野郎ってさ、あんた誰に口聞いてんのよ。役者？役者なのあんた？役者さんなんだ。あ、もしかしてスタートロッコとか出てた人？違う？しくしはあの野郎、突然出てきていいとこさらっていくんじゃないっての。こっちとら細かい厄介事とか全部やってんだからさ。いや大丈夫よ、あんたならできる。あんたはいい人だからきっとできる。大江戸アカデミー主演男優賞取れる。いつまで勘違いしてるんだい。そう、そう、本当にそう思う？そうなのよ、本当さ、そういうこと言われたくて仕事やってるわけ。ああ、わかるわかる。この年になるとさ、仕事ができて当たり前って感じで誰も褒めてくれなくなるんだよね。そうそう、けどいくつになったって褒められたいじゃん。よくやったって言われたいから頑張るんじゃん。奥さんにでもお願いしたらいいんじゃない。あ、この人離婚してんだっけ。だよね、だよね。けど頑張っても頑張っても俺なんてまだおって言われちゃうわけ。なあ、なんか俺も無理やりキャラ作ってんのがキモくねとか言われんのよ。部下の前では強がってるけど正直死にたくなるわ。いやいやいや、何言ってんのよ。死んで花見が咲くものかってね。周りにどう思われようと自分がやりたいことやればいいじゃない。あ、そう、やっぱそう思う。そうだよね、やりたいことやっちゃえばいいんだよね。あの野郎には奴らには手を出すなとか言われたけどさ、あの子供だけは正直なんとかしたいんだよね。子供？子供に会いたいの？何？離婚して奥さんに養育権がいったの？あんたにも会う権利はあるんじゃないの？そういう場合。だからそうじゃないんだってばさ。だね、会うことはできるよね。無理やりにでも連れてくればいいんだよね。おい、危ない方向に進んでるよ。背中を押してくれてありがとうよ、ケイチンさん。無理やり？無理やりはダメだよ、無理やりは。やっぱ男は優しくないとダメだって。マダオって言われてもその方がいいって。そうだよ、マダオって言われてもさ。トイレは行けるときに行っておけ。ソラ君大丈夫かな。そういうわけで今日は通常の番組内容を変更いたしまして特別番組をお送りしています。これ見たことあったっけ。突然会場から忽然と姿を消してしまった魂の F で。
現在のところ警備に当たっていた新選組が必死の捜索を続けているところです。それにしてもなぜこのようなことになってしまったのか、一部では新選組の警備がずさんだったともささやかれておりますが。全くもってその通りですね。これ見たことあるかもしれない。常日頃から問題のある組織だったんですけど、ついにやっちゃったって感じですね。なるほど。本日は以上の点も踏まえ、消えたい筆について徹底討論していきます。なんだか大変なことになってるみたいですね。みたいですね。あの F でなくなっちゃったんですか。博覧会の目玉だったのに。そういえば昨日行った時見かけなかったある。コンテストの時も見れなかったから一度は見てやろうって思ってたのに。うわ、提供した星の大使がバク相手に詰めかけてるんですって。ひょっとしたら国を巻き込んでのいざこざが起きるんじゃ。大丈夫なのかな。世界大戦が起きなければね。そんなに大事なもんならファヌから貸し出さなきゃよかっただけの話じゃねえか。問題起きて困るくれえな。大事にしまってるのが一番なんだよ。それよりドラマの放送は繰り下げか。お国を挙げての一大事って時に全く緊張感ないですね。俺にはピン子とハルエの二次決戦の行く末の方が気になんだよ。こっちはお前佳境に向かっての新章突入なんだからさ。銀ちゃん、まだあのクソドラマ見てたあるか。だいたいそんなもんはお国のお偉いさん方に任せときゃいいんだよ。こんな時のために高え税金払ってんじゃねえか。お国の危機だなんだなんて問題は俺ら一般人が考えるだけ無駄ってなもんだろ。それもそうですね。魂の絵筆が盗まれたか。そういえば昨日サーカス団の人たちに取り囲まれた時、なんだかあの人たち僕の持っている絵筆をジロジロ見ていた気がする。でもたとえそうだとしても盗まれた魂の絵筆とは何の関係もないよね。なのにどうしてこんなに胸騒ぎがするんだろう。どうしたの空くん、難しい顔して。あーすいません。そのおい空、キャサリン、キャサリンさん、お登世さんが呼んでるよ。付き合ってほしいってさ。いやちょっと年の差があるんでちょっと難しいかな。お断りします。マジでか。そらちとババ年の差恋愛あるか。違いますよ。お、今噛んだぞ。怪しいじゃねえか。やっぱできてんのか。あちちだ。そらちとババはあちち。いいですからね。ちょ、みんなからかうのやめましょうよ。ソラ君困ってますよ。そっか、どうやらここでのこのゲームは第2部ソラとオトセの恋愛編に突入するみてえだな。いやそんなの見たくないよ。ババアの好感度を上げていかないとバッドエンドが待ってるね。グッドエンドはババアと結婚ある画期的なラストね。旦那、シリーズものと原作ものばっかりのゲーム業界に活を入れるためにはこれぐらい大胆なことやらねえとな。いや、このゲームも原作ものですから。自分の首絞めてますから。それとにかく僕、お登世さんのとこ行ってきます。お登世さん呼びましたか。ああ、実はちょっと買い物に付き合ってほしくてね。買い物ですか。何の。花火大会が終わったらそろそろ夏も終わりだからね。履物の着物を新しく仕立てようと思ってんのさ。それでソラ、柄を選ぶときちょいと助言しちゃくれないかね。僕なんかでいいんですか。自分で選ぶとつい今までと同じようなものを選んじまうのさ。
でもそれじゃつまんないからね。たまには若い者の意見を聞くのもいいかなって思ったんだよ。あんたそういうセンスあるみたいだしさ。そうですかね。何を根拠に。自信を持ちな。私がこうやってわざわざ頼むことなんてそうそうないよ。私からも頼むよ。お登世さんの最後の着物になるかもしれないからも。じゃあ白を選ぼっか。っておめえ不吉なこと言うんじゃないよ。私のこと暗殺でもする気かい。可能性の話ですよ。可能性の。おめえがこの店追い出される可能性の方が高いわ。わかりました。お引き受けしますよ。僕頑張って素敵なの選びますよ。そうかい。そりゃありがたい。頼むよ。でその代わりと言っちゃなんだけど、あんたにも新しい着物を一着作ってあげるよ。え、作ってくれんの？そんな悪いですよ。ずっと気になってたんだ。あんたほとんど着替え持ってないようじゃないか。もう一着ぐらいあっても罰は当たらないよ。はあ、ソラ君ってあの服しか持ってないのかな。こういう時は素直にもらっとけばいいんだよ。はい、じゃあお言葉に甘えます。どうもありがとうございます。うん、いい返事だね。お登世さん。なんだいその語尾のハートマークは。私も私も新しいおベベ欲しい。買ってくれたらお仕事ますます頑張っちゃうわ。ハートマーク対応すりゃ可愛いとでも思ってんのかい。今時のギャルじゃうまいし。今の気持ちもそうだね。あんたもこういう商売やっててずっと北切りスズメってのもみっともないからね。分かったよ。一着だけあつらえてあげるよ。優しいじゃん。やった、ありがとう。お登世さん。けどもハートマークはやめてくれ。気持ち悪いったらないよ。気持ち悪さで言うならお登世さんの方が数段上でしょ。キモいソサエティの王様ですよ。お登世さんは王様か。やっぱり着物作ってやるのやめた。いやーん、お登世さん逆効果だと思うけど。だからハートマークやめい。はあ、さあ、じゃあ私の行きつけの反物屋に行くとするかね。ねえ、またあそこですか、お登世さん。ダメダメ、あそこババ臭い柄しかないですよ。ババ臭くて悪かったねと言いたいところだけど、そうだね。そうなんだ。今日はソラやキャサリンにも作ってあげるんだから、少しは若者向けの柄もあるところにしないとね。お登世さん任せといて。私がいい店知ってるから。そうかい。じゃあ連れて行ってもらおうかね。あいよ。あれ、どうしたの。どうかしたかい、ソラ。ほら、あそこに長谷川さんが。どうしたの。おい、本当だね。相変わらずしけた面してんな。いや、あれはむしろいつもよりしけた面って言うべきだね。またクビになったのかな。なんかあったんでしょうかね。仕事がないなんてことならいつものことだろうしね。とりあえず声をかけてみるか。そうですね、長谷川さん。あ、あ、ソラ君。それにお登世さんやキャサリン。えらく景気の悪い顔してるじゃないか。どうしたんだい。いや、その
入れたいね。男ならすっぱりいいな。はあ、実は。何、昨日のことまだ引きずってんの？一昨日の花火大会の日、俺屋台やってたじゃないですか。あのもっさりした焼きそばな。そのもっさりした焼きそばの売り上げをですね、敵屋の元締めのもとに納めなきゃいけないんですが、その金を盗まれたの？なくしちゃったんですか？まあそんなところで。大変じゃないですか。どこでなくしたんですか？みんなで探しましょうよ。あ、いや、探したからといってどうなるってものでは。探す前から諦めちゃダメですよ。世の中悪い人ばかりじゃないんですから、見つかる可能性だって。ソラ、やめときな。無駄だよ。え、なんで？おとせさん言ってること逆じゃん。おとせさんまでそんな。売り上げの金はそういう意味でなくなったわけじゃない。そうだろ、長谷川さんや。はい。え、どういうことですか？どうせ大方パチンコで吸っちまったのさ。違うかね？なるほど。大当たりです。元締めに全部取られちまう前に売り上げを元手に稼いどこうなんて思っちまって、見事にオケラに。ダメじゃないですか。そうなんだよ、俺はどうせダメさ。まるでダメな大人、略してマダオさ。長谷川さん、ほっときな。そら、ああいうのを自業自得って言うんだよ。でもこのままじゃ長谷川さん首くくるかもしれないってか。大丈夫、あいつはそんなやつじゃないよ。きっと自分で何とかするさ。そうだといいんだけどね。あら、おとせさん、ソラちゃん、それにキャサリンも、こんにちは。あ、おたえさん。皆さんお揃いでどちらへ？ああ、ちょっと着物を作ろうと思ってね、反物屋に行くところだよ。今日はキャサリンやソラにも作ってやろうと思ってるんだ。あら、そうだったんですか。なんだい、その意味のないハートマークは。うわ、たかろうとしてる。これはなんです？ハートマークなんてつけてませんけど。いや、ついてるよ、ついてるよ。いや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 、つけてるって。帯にバッチリハートマークついてるって。あら、変ですね。職業病かしら。お客様に愛想よくする癖がついでちゃって。愛想ってよりは下心って感じだけどね。下心だなんて、おとせさんたらもうエッチ。かわいい、かわいい、言い方すべてがかわいい。あんた、とりあえずもうエッチって言ったら場がごまかされるとかと思ったら大間違いだよ。これが許されんの静香ちゃんだけだよね。あ、そういえば全然関係ない話だけど、私も新しい秋物の着物欲しいと思ってたんだった。全然関係ない話だけど。やっぱたかろうとしてるわ。かなり露骨に下心出してるじゃねえか。ああ、父上の道場を復興するために毎晩毎晩夜の蝶となって働いてはいるけれど、働けど働けど我が暮らし楽にならず。今度は泣き落としかい。ていうか、泣き落としするならハートマーク使うな。なんてね、冗談です。さすがの私もおとせさんから何か背広なんて思ってませんよ。それは本音。まあ、分かってたけどね。でも、そろそろ秋物の着物作ろうと思ってたのは本当なんです。ご一緒して反物の下にしてもいいかしら。ああ、いいんじゃないかい。
新しい着物着た私見て嫉妬すんなよ。しませんって。おめえの着物なんか鼻毛ほどの興味もないわボケ。はいはい、行儀よくしなよ。そうじゃないと連れていかないよ。そんなわけでおたえさんも加わった4人で僕らは買い物に出かけたのだった。いやー、いい買い物したわ。満足満足。そりゃさぞ満足だろうよ。着物に加えて着物の柄に合うかんざしまで買ったんだから。あ、いいねこれは。たく、完全に予算オーバーだよ。この分はきっちり仕事で返してもらうからね。おとせさんたら野暮ね。こんな時ぐらい固いこと言わずに楽しく過ごしましょうよ。こんな時ぐらいの意味が分かんないよ。なんで言ったのか。まあまあ、ほら、そらも新しい着物買ってもらえて喜んでるし。え、僕？そうだよな、新しい着物嬉しいんだよな。ええ、もちろんですよ。だったらもっと嬉しそうにしろ。スキップしながら右手と右足同じタイミングで出して思わず転ぶぐらいのお茶目なことしてみやがれ。いや、怪我するだけじゃんそれって。でもそれ難しいですよね。右手と右足同じタイミングで出して転ぶって。ソラちゃん、お登世さんもキャサリンもあなたのことが心配なのよ。え、本当に？だってさっきからずっとソラちゃん上の空なんだもの。だからキャサリンは一生懸命盛り上げようとしてくれてるのよ。はあ。お登世さんが買い物に誘ってくれたのだって多分あなたがどこか元気がなかったからだと思うわ。違います？お登世さん、この子が元気あろうがなかろうが私には関係ないことさ。けどね、何か考え込んでる顔で目の前うろうろされるとこっちまで塞いできちまうんだよ。だからちょっとぐらいは気が紛れるかと思って誘ったのさ。それだけのことだよ。優しいな本当に。お登世さん素直じゃありませんね。でもソラちゃんには分かったでしょ、お登世さんたちの気持ち。お登世さん、キャサリンさんもすみません。ねえソラちゃん、何か気になることがあるなら私たちに話してみたら。簡単に解決ってわけにはいかないだろうけど話をすれば楽になることだってあると思うわ。はい、すみません、心配かけちゃって。そんな大したことじゃないんです。ただただ昨日ちょっと気になることがあったんです。昨日って万世博覧会で何かあったの？はい、昨日妙なサーカス団の人に取り囲まれたんですけど、あの人たち僕のこの絵筆を狙っていたような気がして。絵筆？あんたが持ってるあの絵筆かい？はい、もしかしたらこの絵筆で貴重なものなのかも。つまり高く売れるものってことか？まあそういうことかな。私が鑑定してやる。ちょっと見せてみろ。え、鑑定なんてできるんですか？ダメだぞソラ君。これでも昔は名打ての泥棒団の一員だったんだ。貴重なものぐらいわかる。本当ですか？じゃあやめとけソラ君。これです。どれどれ。ふーん、ほう、さんくさい鑑定。なるほど。ちょいとキャサリン、一人でヘイホー言ってるんじゃないよ。何かわかるのかい？これは、これは
驚くほどに。普通の絵筆ですね。だと思った。そうだよ。つうかこんな絵筆が貴重なものなんて常識で考えてそんなわけねえだろ、バカバカ。そうかな。あら、ソラちゃん、そういう時は常識で考えてありえねえのはおめえの顔の方だ、バカバカって言い返さなきゃ。いや、小学生の喧嘩じゃんそれって。まあとにかくそういうわけだから安心しな。はい。だけど、じゃあ昨日の人は一体？きっと道を歩いてて突然絵筆が必要になったんだろう。そんなトイレットペーパーじゃあるまいし。トイレットペーパーを持ち運ぶやつなんていねえよ。いや、だからそれは物の例えというやつで、でも絵筆を必要とする人だっていないでしょ普通。お前はまだ子供だからわからないのさ。大人になったらわかる。世の中にはいるんだ、想像を絶するマニアックな趣味のやつが。余計なこと教えんでいいわ。ま、高価な絵筆じゃないことはこれではっきりしたし、安心しなさいな、ソラちゃん。はあ、そうします。本当はキャサリンさんには確証なんかなくて、ただ僕を元気づけるためにそう言ってくれたんだろうな。でもそこまでしてくれるんだから、僕も元気を出さないとな。な、どうしたんですか？ソラ、あれよこせ。え、あれって？ほら、突然必要になるあれだよ、あれ。ああ、突然必要になるといえばこれですか？ちっげーよ。道を歩いてて突然必要になるものって言ったらトイレットペーパーに決まってるだろう。さっきと言ってることが違うじゃん。要するにトイレに行きたいんですか？っていうかトイレットペーパーなんて持ってませんよ。使えねえ居候め。さっき自分でトイレットペーパー持ち運ぶ人なんていないって言ったくせに。あれは物の例えだよ。キャサリンさん、私のポケットティッシュをあげるから行ってらっしゃいな。ありがとよ。それじゃ行ってくるぜ。ったく、落ち着きのないことだ。私らは先に行くとしよう。え、待ってなくていいんですか？子供じゃないんだから、終わったら勝手に帰ってくるだろう。そうですね。私はそろそろお店出勤しなきゃいけないし、お父さんもきっとスナックを開ける準備があるんでしょう。あ、そっか。それじゃあ行きましょうか。ところが、スナックを開ける時間になってもキャサリンさんは帰ってこなかった。あの、音瀬さん、キャサリンさんどこ行ったんでしょうね。まあ、そのうち帰ってくるさ、そのうちね。そう言いつつも、音瀬さんがとても心配しているのが分かった。こんな時は、そうだ！ああ？キャサリンが帰ってこない？そうなんですよ、なんだか心配で。トイレに行った後帰ってこないんだろ？おめえそんなの決まってるじゃねえか。きっと詰まってんだよ、でっけえう。ちょ、キンさん、ストップ！やめてくださいよ、それ以上言うの。俺が言いたかったのは、でっけえ運送会社のトラックのせいで道が詰まって渋滞してるから帰れなくなってんだろうってことだよ。それすっごい無理やりなんですけど、しかもトイレと関係ないし。もしかしたら紙が足りなかったかもしれないね。ポケットティッシュ一つでトイレに行くなんてかなりのチャレンジャーある。ああ、それの方が可能性あるかもね。え、じゃあずっとトイレにいるってこと？で、それには同意するんですか、新八さん？もう3時間は優に立ってるんですよ。でっかいのがどうとか髪がどうとかとかそういう問題じゃないですよ、明らかに。まあ、それは確かにそうだな。そういえばキャサリンっていい加減なところはあるけど
音瀬さんのスナックでの仕事をサボったことほとんどないですしね。それに今日は週に一度の給料日ある。あの金にめっちゃがめつい猫耳女がそんな日に来なくなるわけないね。なるほどな。何か事件の匂いがしますね、銀さん。焼肉の匂いもちょっとするある。神楽ちゃん、それ関係ないから。隣の家が今日焼肉やってるってだけだから。なるほど、給料日だもんね今日は。あの銀さん、調べてもらえませんか。そうだな、私からも頼むよ。お父さん、あんなスナックでも一人じゃ何かと大変でね。あの後回しちゃった。しょうがねえな。ま、今日はたまたま暇だし探してきてやるとすっかな。ありがとうよ。代わりと言っちゃなんだけど、今月分の家賃負けといてやるよ。優しい、お父瀬さん。このゲームでお父瀬さんの好感度が結構上がった。いやいや、いいってそんなの。家賃払うとか俺そういう次元で生きてないから。人の申し出断る前に家賃ちゃんと払う次元で生きろよ。とにかくそうと決まったら善は急げですよ。行きましょう、銀さん、神楽ちゃん。家賃も開けてもらえる上に今月いっぱいただ飯食わしてもらえるとなったら、そりゃもう頑張る。ある、それはないと思うけど。って何勝手に報酬増やしてんだよおめえはよ。あ、銀さん、僕も行きますよ。いいよおめえはここにいろ。子供が夜遅く出歩くとろくな育ち方しねえからな。え、でも。いいから僕たちに任せて。ソラ君はここでのんびりしてて。はあ、私だって子供ある。おめえはすでにろくな育ち方してねえからいいんだよ。ま、それもそうね。納得しちゃうんだ。んじゃ、ちょっくら行ってくるわ。金さん、神楽さん、新パリさん、よろしくお願いしますね。しばらくはずっとよろずやの居間で待っていたのだけれど、いつの間にか寝てしまったらしい。金さんたちが帰ってきたのは明け方近い頃だった。いなかったの、もしかして。銀さん、すみません、僕寝ちゃってて。見つけたぞ。あ、見つかったんだ。キャサリンさんいたんですか。いや、え、このかんざし、キャサリンが今日ババアから買ってもらったものだってな。はい、確かにそうです。それどこで。路地裏に落ちてたんだ。路地裏？どうしてそんなところに。わからない。でも、もしかしたら誘拐されたの。あいつの身に何か起きたかもしれないな。何かって一体。これは絶対音瀬さんを選ばなきゃまずいでしょう。今回はここまでにしたいと思います。それでは皆さん、ご視聴ありがとうございました。